どうも、石川です。はい、これより登録販売者過去問解説講座を始めていきたいと思います。こちらの講座では、九州沖縄ブロック2020年度問い111から問い120までの過去問について解説をしていきます。過去問については、下の概要欄からダウンロードできるようにしておりますので、ぜひぜひご利用いただきたいと思います。それでは、早速始めていきましょう。引き続き第4章の内容となります。問い111番です。登録販売者に関する以下の記述の正誤について正しい組み合わせを下から一つ選びなさい。ということで、はい、こちら答えはですね、5番が正解となります。あ、い、うが誤りなんですけど、あはどこが違うかということで、登録販売者試験の合格証を携帯すれば、登録販売者で勤務できるよとあるんですけど、これ誤りです。登録販売者合格しますと、登録販売者試験受けた約1ヶ月後ぐらいにですね、合格証が合格した人には届きます。で、その合格証を持って、はい、じゃあ登録販売者かって言ったらそうではなくて、その登録販売者の合格証を持って、今度は、そこからですね、働く場所が決まった際には、そこでは、販売従事登録ということを行っていただきます。なので、こちらのですね、合格証を、持っていてもですね、そこで登録販売者というわけではなくて、その合格証も確かに必要になるんですけど、その後、販売従事登録というものを行っていただく際に、その合格証が必要になってきたりしますので、大事に取っておいてほしいんですが、その販売従事登録というのを行って、そして、知事の方からですね、その、販売従登録書というのが送られてきますから、それをもって初めて登録販売者という形で認められますので、なので、あのところはですね、これ誤りとなります。それから E なんですけど、登録販売者が店舗管理者になるために、必要な従事期間は、連続して2年以上あることが必要であるとあるんですけど、連続してというところが誤りです。何かというと、こちらにもちょっと書いてみました。過去5年のうち、2年以上必要になります。で、この過去5年のうち2年以上というのは連続じゃなくていいんですね。飛び飛びでもいいです。例えば、何ですかね、今月働きました。そして、来月ちょっとお休みしました。で、その次また働きました。みたいな、そういう感じでもいいので、飛び飛びでも大丈夫です。過去5年のうち、2年以上ですね、必要になってきますので、ここのところ連続してじゃなくて大丈夫ですので、いわ誤りとなります。それから、第二類医薬品または第三類医薬品のみを販売する店舗販売業の店舗管理者は、登録販売者でなければならない。確かに登録販売者はできるんですけど、ただ登録販売者以外にも薬剤師も大丈夫ですよね。ということで、うは誤りとなります。はい。そして、えは正解なので、答えは5番が正解となりました。はい。ということで、よろしかったでしょうか。では、次行きましょう。問い112番です。毒薬及び劇薬に関する以下の記述のうち、誤っているものを一つ選びなさいということで、誤っているのは4番が誤っております。ということで、ここについてはですね、どうでしょうかね。これよく引っ掛け問題出てくるので気をつけてくださいね。4番のところは、劇薬については、直接の容器または秘宝に赤字に白枠、白字を持って当該医薬品の品名及び劇の文字が記載されていなければならないとあるんですけど、違いますよね。こちら見てください。ホワイトボードの方ですね。劇薬に関しては、白字にですね、赤枠、赤字で品名、劇の文字が必要になります。なので、ここのところ、間違いやすいところなので、何色なのかというところ、何字に何字とか字字って出てきますから、引っかかりますから、まずは色どういう色なのか、だからこれですよね、このホワイトボードを白字にか例えて、そして赤い枠で、そして赤い文字で、みたいな形で、書いていただくことが、イメージしといていただければいいと思いますので、なので、ここのについてはですね、ホワイトボードをイメージしていただくといいかなと思います。ちなみに、毒薬に関しては、黒字に白枠白字なので、ここもですね、色がちょっといろいろややこしくなります。だから、ここ、黒字なので黒板をイメージしといていただいて、黒板で白いチョークで、みたいな感じにしていただくとイメージしやすいと思いますので、ぜひぜひここ、毒薬、劇薬についての、表記の仕方、しっかりと確認しておきましょう。ということで、ここが誤っている内容となりましたので、4番となります。はい。ということで、いいでしょうか。
では次行きましょう。問113番です。以下のうち、毒薬または劇薬を販売または、譲渡する際に、法の規定により、当該医薬品を譲り受ける者から交付を受ける文章に記載されていなければならないものとして、誤っているものを一つ選びなさいということで、誤っているのは5番となります。はい、こちら、譲受人の氏名であればいるんですけど、譲渡人、渡す人っていうのは薬剤師の、名前とか、特にいりませんので、なので、あくまでも譲受人、受け取る人の名前となりますから、ここのところは誤りとなります。はい、ということで、ここ113番は5番が誤っている内容となりました。では次行きましょう。114番です。以下のうち特別用途食品でないものを一つ選びなさいということで、食品に関しては皆さん大丈夫でしょうか。特別用途食品、特定保健用食品、栄養機能食品、それから機能性表示食品という4つの食品がありました。これらの食品ですね、これらの食品がまずどういった用途で使っていくのかっていうところがちゃんと確認できないといけないんですけど、ということで、この特別用途食品は例えば描写用だったりとか、妊産婦用だったりとか、それから授乳用だったりとか、乳児用ですね、乳児用だったりとか、それから嚥下困難者用とか、そういった方に対して使っていくので、なのでいわゆる健康食品ですね、いわゆる健康食品これ特に法で規定されたものではないので、なので、今回のこの特別用途食品ではございませんということで、こちら3番が誤っているものとなりましたということで、大丈夫でしょうか。はい、では次行きましょう。問115番に行きたいと思います。なので、114番はですね、3番が誤ってる内容ですよね。はい、ということで、こちらですね、大丈夫だったでしょうか？いいでしょうか？はい、では次行きましょう。問115番です。保健機能食品に関する以下の記述の正誤について、正しい組み合わせを下から一つ選びなさいということで、こちら答えはですね、1番が正解となります。あ、いい、うえ、全部正解ですね。特にこのあたりもですね、先ほどの4つの、こちらですね、1個前の問題でもありましたけど、4つの食品のところを意識していただきながら、しっかりと問題を解いていただきたいなと思います。ということで、それぞれですね、まず案のことについては、こう食品全般のことに対する内容が書いてありますし、それから意に関しては、特定保健用食品というところはどういった目的で使っていくのかなというところ、それからうに関しても栄養機能食品、それからえの機能性表示食品に関しては、この2つはマークがなかったですよね。そう、マークがなかったので、そのマークがないということは消費者庁長官の許可を受けてないものになりますから、そういった旨の表示だったりとか、あとはですね、注意事項とか書かなくちゃいけないよとか、そういったことが栄養機能食品にもありましたし、そして機能性表示食品も受けたものではないものだったりとか、あとは、その機能性表示食品は、その事業者の責任においてですね、こう根拠だったりとか、そういったものをですね、あらかじめ消費者庁とかに届け出をしたいとか、そういうこともありましたから、ぜひぜひそのあたりもですね、思い出していただきたいなと思いますので、ということで、問115番は1番が正解という形になりました。では、次行きましょう。問116番です。以下の医薬品の有効成分のうち、法の規定に基づき、その成分、その、水和物及びそれらの塩類を含む、製剤が乱用などの恐れがある医薬品として指定されているものでないものですね。でないものを一つ選びなさいということで、こちら答えは5番となります。なんでって思うじゃないですか。そうなんですよ。アリルイソピュルビルアセチル尿素もこれ鎮静成分じゃんと。だからなんか乱用の恐れがあるんじゃないかなというところなんですけど、これ違うんですね。何かというと、こちらにも書いてありますように、ブロモバレリル尿素ですね。ブロモバレリル尿素が、これがですね、乱用の恐れがあるものとして指定されておりますので、ここ、ああ、そうなのかというところで、なんか2つあったような気がするっていう引っ掛け問題になりますから、こちらの方が該当するんだなっていうところをしっかりと押さえておきましょう。ということで、問116番は5番が正解という形になりました。では、次に行きましょう。問117番です。以下のうち、医薬品などの広告として、適切でないものの組み合わせを下から1つ選びなさいとなっております。はい、ということで、適切でないものは何かというと、こちらは1番が適切でないものとなります。
はい。ということで、例えばですね、これ難しいですよね。これ難しいですよね。例えばですね、あーに関しては、商品名を連呼するようなもの、これ適切じゃないですよ。なんで、なんか、わなんかよく流れてるから、よし、買っちゃおうみたいな感じになっちゃうんでダメですし、それからいに関しても、医薬品について食品的な、または化粧品的な用法が強調されてる。強調されてるのこのあたりもダメですので、いわ、山と、この、適切でないものになります。ちなみに、うとえに関しては、これはですね、難しいですよ、これ。難しいです。うん。なので、ここについてはですね、こう、特に手引きに、この、例えば、うの製造販売届書に関して、これは手引きのところには、多分書いてないと思うので、なんでこういったところはね、あ、そうなんだなっていう感じで流してもらってもいいと思います。それから、えに関しても、これ、薬局で販売している医薬品の、品目一覧とかね、そういうの書くんだ、ぐらいな感じでいいので、なので、ここ、深く突っ込んでとかってしなくていいですから、うん、そうなんだなと。だから、まずは、ここ、あと、いが、あ、これ適切じゃないよねって気づいて、それで、答えを導き出せれば十分ですので、そんな感じで、問題を解いてあげてください。ということで、問117番は、1番が、適切でないものとなりましたので、大丈夫だったでしょうか。では、次に行きましょう。問118番です。一般用医薬品の広告に関する以下の記述のうち、誤っているものを一つ選びなさいということで、誤っているのは1番となります。まず、というか、誤っているの1番なんですけど、どこがというと、ちょっと文章読んでいきますね。店舗販売業者が作成するチラシやパンフレットであれば、医薬品の有効性が確実であることを保証するような広告を行うことができるよと言ってるんですけど、これ違いますよね。何かというと、有効性が確実であることを保証するような広告、それはダメなので、なので、そのようなところですね。1番が誤っているものとなります。それから2番、3番、4番もですね、このあたりもよく聞かれてくるところになります。特に4番のところはよく聞かれてきますね。使用前、使用後のところですね。こういったものはですね、写真とかを掲げることはいいですか悪いですかというところを聞かれてきますから、そんなところも注意しておいてあげてください。ということで、問い118番は、1番が誤っているものとなりました。はい。では次行きましょう。問い119番です。以下のうち、店舗販売業者による一般の生活者に対する医薬品の適正な販売または、授与の方法として正しいものを一つ選びなさいとなっています。はい。ということで、こちら正しいものはですね、2番が正しくなります。じゃあ1番何かというと、在庫が多かったことを理由にして、効能効果が重複する医薬品を組み合わせて販売。ダメですよね。重複するものはね、乱用の恐れとかね、こう、過剰摂取になって副作用出ちゃう可能性がありますから、1番は誤りとなります。それから3番、医薬品を景品ね、町内会の一等賞なんとか1年分はダメですよね。はい、なので、そういった景品としてっていうのはダメになりますから、3番誤り。それから4番、医薬品を多量にですね、購入しようするものに対して積極的に情報を尋ねることをしなかった。なんかあの人怪しいな。うん、一かダメです。ちゃんと聞いてあげてください。なので、そういったことに対してですね、事情をしっかりと尋ねるようにしていきましょうというところになりますから、4番も誤っている内容となりますので、問い119番は2番が正解となりました。では、次行きましょう。問い120番です。医薬品医療機等法に基づく行政庁による監視指導及び処分に関する以下の記述の整合について正しい組み合わせをしたから一つ選びなさいということで、こちら答えは1番が正解となります。あー、いい、うのところ。まあ、まず、絵が違うんですけど、これ何かというと、薬剤師や登録販売者を含む、従業員が、薬事監視員の質問を受けた際に、その答弁が、医薬品の販売業者に不利益になる際には、答弁の、拒否をですね、行うことは認められている。うん。いや、確かにうちの会社が危ないかもしれない。よし、じゃあ。じゃあ、あとね、そういったところで、こう、うちは一切、何も喋りませんとか、そういうのはダメです。ね。しっかりとそこに答えなければならないというものもありますから、なので、こういったものは認められておりませんので、ということで、そういった薬事監視員の質問ですね、ちゃんと正しく答えていきましょうというところで、絵は誤りになります。それから、あ、い、うのところに関しても、例えば都道府県知事、それから厚生労働大臣、知事なのか大臣なのかというところの違いについてもよく聞かれてきますので、気をつけなければなりません。それから、その知事が誰に対して、そしてどのようなことに対して、
して、そして大臣が誰に対してどういうことに対してというようなところ、誰が誰に何をというようなところがよく聞かれてきますので、そういったところもですね、間違わないようにしといていただきたいなと思いますので、ここの問い120番ですね、しっかりと文章読んで、よしよし大丈夫だ大丈夫だ大丈夫だという形で、問題を解いていただくと、だんだん間違いが少なくなってくるかなと思います。ということで問い120番は1番が正解という形になりました。はい、ということで、ここまでどうだったでしょうか。第5章、ちょっと癖のある問題も、見受けられましたよね。なので、しっかりとですね、ここもですね、第5章、ごめんなさい、第4章ですね、ごめんなさい、第4章ありましたよね。なので、そのあたりのところですね、しっかりと、自分のものにしといていただきたいなと思いますので、皆さん、頑張っていきましょう。はい、ということで、ここまで動画がいいなと思っていただいた方はですね、LINE などに登録していただきますと、質問などをお受けしておりますので、あ、石川直接質問を受けてますのでね、ぜひぜひ、ご利用いただければと思います。はい、ということで、いやーもう、長かった。いや、大変だった。なのでね、皆さんね、私も頑張ってますから、皆さんもね、頑張りましょうね。ということで、本日も動画を見ていただきまして、誠にありがとうございました。